今回はドリップから出ている最小の小銭入れ、チップという小銭入れについて紹介していこうと思います。それでは早速開封していきましょう。まず箱にチップって書かれていますね。さあ早速開けてみると、中からもチップ。これはトリセツのような小銭サイズの小銭入れ。本体見ていきましょう。こちらですね。今回購入したのはブラック、黒色のものを購入しました。さてさて開けてみるとこんな感じですね。非常に小さい。やっぱりいいですね、このサイズ感が非常に。これ縦横 4.5 センチなんですよ。本当に小さいですねこれ。あ、このスポンジ入ってましたね。これ中が見にくいんですけど、まあちゃんとした革でできていますね。すごい小さいですねこのサイズ感で。これ小銭と比較するとこんな感じですね。500円玉がこんくらいなので、あ、でも思ったより余裕がありますね。空きがこんな感じで500円入れてもここに空きはできるって感じですね。ここにで、このチップ小さくてコンパクトなんですけど、100円玉が最大10枚入るらしいんですよ。でこの500円玉だったら8枚入るみたいなので、結構収納力は意外とね小さいんですけどありそうですね。あとこちらですね、革使っているのでプルアップっていう現象が起きるみたいなんですよ。オイルを多く含む革に圧力を加えると、革に含まれるオイルが周囲に逃げてプルアップっていうシワとかムラがね発生するみたいなんですけど、それは決してねこの製品が悪いんじゃなくて革のね特徴なんですよ。で今回なぜこれを買ったかというと、この本当に無駄のないシンプルなデザインとこのコンパクトなサイズ感、そこにね惹かれて買いましたね。あと今キャッシュレスで あんまりその小銭を持ち歩かなくなったので、このまあ小銭を持ち歩く時はめったにないんですけど、まあいざ使うって時になったらやっぱり小銭も使いたいので、こういう小さいね小銭入れに入れて持っていくと、まあポケットとかかさばらないので非常にいいかなと思います。まあ、今回ねこちら小銭入れとして使おうと思ったんですけど、まあ全然ね常備薬とかあとアクセサリー入れたりとか別にねこの小銭に限った話じゃないので、このコンパクトなサイズ感なら意外とね何でも入ると思うので、他のもの入れても全然ありだと思います。こちらね値段が3850円と、そこまでね高くないものなので、皆さんもね気軽に購入できると思います。本当にこれサイズが小さいのでポケットに入れてても全く目立たないし、小さくても意外と容量が入るんですよ。とりあえずこの5枚入れてみます。あ、全然余裕ですね。余裕で入りました。ここら辺まで使ってるって感じですね。コインがここら辺は結構空いてるのでブカブカって感じで、こういう感じです。まだ入りますね。まあ、結構入りますよねこんなに。 1,2,3,4,5,6,7,8 枚今入ってます。それでも全然こんくらいで全然ね問題ないです。もう今小銭入れてて分かったんですけど、この分かるかな、シワ感みたいのがちょっと出てくるんです。やっぱり小銭いっぱい入れてくると。それもねまたこの革のね楽しめるポイントなんですよ。どんどんね経年変化してて、こういうのもね味になって出てくるので、こういうのはね本当に革の醍醐味だと思います。この革本当にツルツルしていて気持ちいいんですよ。柔らかい革なので、本当に3850円という値段なんですが、全然ね安っぽさはないので、持っててもね結構高級感あります。10枚追加してみました。こんな感じでね意外と入るんですよね。なんか意外とこういう小銭入れって5枚ぐらいしか入んない日は、そんなことないか、結構少ない枚数しか入らないと思うんですけど、意外と入るんですよこのチップっていう商品は。一応ね10枚入れてみました。
あんまり1円はね、まあ、3万円ぐらいに抑えて、他ね結構10円とか50円とか入れてみたんですけど、意外とね容量がたくさん入るので、全然こんくらい小さければ持ち歩く際にも苦じゃないので、全然ありだと思います。あと今持ってて気づいたんですが、この握った感じっていうのが非常になんかちょうどいいんですよね。なんか大きすぎず小さすぎずっていう、本当に握りやすいサイズ感。僕本当に手は大きくない方なんですけど、これは本当に手にフィットするサイズ感ですね。結構このファスナーとか壊れやすいかなと思うんですけど、これ意外とちゃんとしてますね。あとファスナーたまにこれやりにくい時あるんですよ。開けたり閉めたり、この持ち手の部分、これ非常にねちょうどいい長さなんですよ。これがなので、こうやってやっても全然なんか変な角度でやんないと滑らかにいかないとかじゃなくて、普通に簡単にこのように開け閉めすることができますね。まあ、総括するとこちら、こんなに小さいのにこんだけの収納力があるっていう、意外とねそれはね買ってみないと気づかない点でしたね。あと意外と開け閉めする際、小銭が落ちやすいかなと思ってるんですけど、全然落ちないですね。これちょっと斜めにしてみても、意外とねここで引っかかるんですよ。まあこっちにしてしまうと意外に落ちないです。これなんかここの奥にフィットしてるって感じ。今回はドリップで発売されているチップについて紹介しましたが、いかがだったでしょうか。ブログもやってるので、よかったら概要欄から飛んでみてくださると幸いです。それでは次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。